タブー破ってロシア語使ったゼレンスキー氏、侵攻前プーチン氏とただ一度の対面、世界を混迷に陥れたロシアによるウクライナ侵攻から間もなく半年が過ぎようとしています。唐突にも見えたプーチン大統領の決断ですが、これまでの経緯を丹念にたどってみると、紆余曲折を経ながらも一歩そしてまた一歩と開戦に向かって進む一筋の道が浮かび上がってきます。プーチン戦争への道2019年12月、パリ。耳につけたイヤホンから聞こえるロシア語の同時通訳者の声が止まり、ウクライナのゼレンスキー大統領本人の特徴のある低い声が聞こえてきた。ゼレンスキー氏が話す途中で言葉をウクライナ語からロシア語に変えたのだ。19年12月9日、パリのエリゼ宮大統領府。ゼレンスキー氏は記者会見で、ドイツのメルケル首相当時とフランスのマクロン大統領を間に挟んで、ロシアのプーチン大統領と一つのテーブルに横並びに座り、記者団に向かって、ウクライナでは誰もロシア語で話すことを禁じていない。それをロシアの大統領にも伝えた、と話した。そしてロシア語のまま、ロシア大統領と我々は全く逆の見解を持つが、対話で解決策を見つけたい、とも言った。ゼレンスキー氏がロシア語を話し始めた時、ロシア語を理解するメルケル氏がそのことに気づいたようで、マクロン氏に目配せして何かをささやき、二人は笑顔を見せた。二人とは対照的に、プーチン氏は表情を変えず、下を向いたまま、険しい顔でメモにペンを走らせ続けた。四カ国首脳会議は長引いた。隣の建物で待たされた私たち記者団は、夕方遅い時間に宮殿内に招き入れられ、さらに夜まで3時間近く待たされた。会議のテーマは14年に始まったウクライナ東部の紛争の和平プロセスだった。ウクライナ危機は2014年、ウクライナで親ロシア政権が市民の抗議で倒れたことに反発したロシアが南部クリミア半島を併合して始まった。続いて東部での親ロシア派勢力とウクライナ軍との武力衝突が勃発し、翌15年2月に停戦合意が結ばれた。4カ国首脳会議はその合意をどう実現させるかをめぐって続いてきたが、ロシアとウクライナの対立で行き詰まり、この日の会議はウクライナのポロシェンコ前大統領が出席し、2016年秋以来3年ぶり、半年前に大統領に就任したばかりのゼレンスキー氏がプーチン氏と顔を合わせるのはこれが初めてだった。協議が難航したのは明らかだ。それでも会見場にやってきた仲介役のメルケル氏とマクロン氏の表情が晴れやかだったのは、一旦破綻したと思われた協議が3年ぶりの開催で再び動き出したかのように思えたからだろう。記者会見でゼレンスキー氏は場の緊張を和ませるように何度か笑みを浮かべた。プーチン氏と同席するときは終始厳しい表情を崩さなかった前任のポロシェンコ氏とは対照的だった。ゼレンスキー氏がロシア語で話したことの意味。ゼレンスキー氏がこの席でロシア語を話したことには意味があった。ウクライナにとって唯一の公用語のウクライナ語は国のアイデンティティで、大統領が外交の場でロシア語を話すのはご法度に近い。ただプーチン氏はウクライナではロシア系住民やロシア語話者が迫害されていると主張していた。ロシアとの結びつきが強かったウクライナ東部や南部では多くの人が民族や信条の区別なくロシア語を話す。ゼレンスキー氏がそうした地域の一つである中南部クリビーリフの出身でロシア語を母語とすることは周知の事実だ。コメディ俳優時代の舞台やドラマもロシア語だった。記者会見でのご法度破りはウクライナに関するプーチン氏の主張が現実からかけ離れていることを指摘し、等身大の交渉をという同氏へのメッセージでもあったはずだ。
首脳会議の開催に動いたのはゼレンスキー氏だった。プーチン氏との対話を拒んだ前政権の方針を覆し、拘束していた兵士や民間人の交換に乗り出した。会談に向けロシアが突きつけた条件は丸呑みした。大統領府に対ロシア強硬派のデモ隊が押し寄せたが、アドバイザー役だったフメリニツキー大学のルスラン・ステファン・チュク哲学教授、現議会議長は私に、ロシアは侵略国という認識は変わらないが、何もしないで戦死者が増えるのは正しくないと話した。ゼレンスキー氏が犠牲を払ってでもプーチン氏との会談を目指したのは、国内の政治不信に応えるためだった。14年、国民は経験豊かな富豪、ポロシェンコ大統領に国の立て直しを託したが、インフレや緊縮財政にさらされ、東部の紛争も止まらなかった。国民に何を信頼するかを問う19年1月の世論調査では、隣人とボランティアが 68% と 61% で1位2位を占める一方、議会・政府と答えた人は 11% と 8% に過ぎなかった。ゼレンスキー氏は18年の大晦日の夜、テレビでビデオメッセージを流して大統領選への立候補を表明し、わずか1ヶ月半で世論調査のトップに躍り出た。クリミア併合の翌15年からテレビドラマ「国民のしもべ」で大統領役を演じてきた。平凡な歴史教師が教室で汚職に怒りをぶつける映像が生徒の SNS で拡散したことで大統領に選ばれ、既成の政治家や財閥、難問を突きつける国際機関と苦闘するという役柄だ。ゼレンスキー氏はドラマがもたらした理想の大統領のイメージと、ロシア語地域出身でかつ親欧米派という地域や言語の違いを超えて支持を集める素地を合わせ持っていた。政治研究所ペンタのボルティーミル・フェセンコ首相は、たとえ幻想混じりでも国民を統合できる新しい人物が必要だったと話した。ゼレンスキー氏の大統領選での公約は戦争を止めること。東部の紛争の死者は1万3000人を超えていた。ゼレンスキー氏は5年間動かなかった東部の状況を動かす必要に迫られていた。しかしその対話路線もプーチン氏を動かすことはできなかった。4カ国首脳会議では兵力引き離しや4ヶ月後の再会談で合意し、一定の成果が上がった。20年7月には完全停戦のための新しい措置が合意され、その後3ヶ月で武力攻撃を含む停戦違反の件数がそれまでの2割以下にまで減った。だがロシアは再会談には応じなかった。15年の停戦合意はもともと親ロシア派が軍事的な攻勢をかけて犠牲者が増え続ける状況の中で結ばれ、ロシア側に有利な条項が入った。ゼレンスキー氏は和平プロセスを動かすため一部を修正する協議を求めたが、プーチン氏は拒否。21年、紛争勃発以来仲介役を担ってきたメルケル氏の首相退任を前に、何度か再度の首脳会議開催を目指す4カ国代表らの協議が開かれたが、ロシア側はウクライナが合意を破壊しようとしていると主張し続けた。その秋、ロシアは軍をウクライナ国境に結集させ、米国や北太平洋条約機構 NATO にウクライナを加盟させないと保証するよう要求を突きつけた。プーチン氏が求めた交渉相手はあくまで米国 NATO だったのだ。ロシアのウクライナ侵攻までプーチン氏とゼレンスキー氏の会談はパリでのたった一度だけに終わった。侵攻前日の2月23日夜、ゼレンスキーは演説でプーチンに電話協議を申し入れたが拒否されたと明かした。再びロシア語で、そして今度はロシア国民に訴えた。ロシアとウクライナは別々の国だ。だが異なることは敵になることではない。それでも攻撃するなら我々は自分を、子供たちを、そして自由を守る。プーチン氏を頑なにさせたものは何か。次回はプーチン氏が大統領に就任して
まだ間もなかった政権初期の2002年に遡って考える。